大人になってくると高いお化粧品とかにみんな手を染めると思うんですけど、ジョージ服着るときはコスメからジョージっぽくなると、気分もきっとジョージになりきれると思いまかい。 I am ジョージ服。おはようございます。ケラでモデルをしていて、魔界からやってきたアイドルとしても活動しております、ピカリンです。今日はですね、今人間界でも魔界でも大流行中の大人なのにジョージ服着てるというやつをピカリンがやってみたいと思います。メイクからお洋服、全身全霊コーディネートしていきたいと思いますので、ぜひぜひ皆さんも大人なのにジョージ服着てみてほしいなと思います。それではピカリンの大人なのにジョージ服着てるスタート。カラコンはエンジェルカラーのバンビシリーズのコンタクトを使いました。こちらはですね、もうめちゃめちゃいろんなところでこれは使えるんですけど、本当にギャルメイクにもコスプレにもジョジメイクにも普段使いにもできる素晴らしいカラコンだと思っております。非常にまん丸とした黒目がちの目になります。だけど真っ黒じゃないのでちょっとツヤがあるというか、死んだ目みたいにならない黒目がちのカラコンです。素晴ら。そして次がベースにシューウェムラのクッションファンデを使いました。これはまあ全体的にやる感じで、シューウェムラのクッションファンデは伸びがいいのでスポンジなくても指で直でやると非常に絵の具みたいな感じにスラッといっちゃいます。こちらベビーパウダーです。お粉なんですけど、ジョージ服メイクということでですね、市販でどこにでも手に入りやすいようなアイテムを使いたいなと思いまして入れてみました。ちなみにこれはちょっと高級なベビーパウダー、なんでもいいと思うんですけど、紅茶の香りですから。紅茶の香りだったら紅茶パウダーですよね。ワンランク上のベビーパウダーをちょっと最近買ってみました。どうでしょうか。そして次がチークです。キャンメイクのクリームチークの8番です。こちらもですね、非常に買いやすい、どこにでも売っている、そしてプチプラなコスメになっておりますので、大人でジョジメイクしたい方でも、本当にジョジでジョジメイクしたい方でもお使いいただけるかと思います。あと大人になってくると高いお化粧品とかにみんな手を染めると思うんですけど、ジョジ服着るときはコスメからジョジっぽくなると、気分もジョジになりきれると思いまかい。そして色が濃くて範囲広めになると結構軽薄くなってしまうので、色は薄めで範囲広め、工程1周分ぐらいポンポンすればいいんじゃないかなって思います。こちらはノーズシャドウです。ヘビーローテーションパウダーアイブロウ&ノーズシャドウアッシュラブラウンって書いてあります。これは女子なので立体感は作りたいけど、あまりモアイっぽくなりすぎないように塗ればいいんじゃないかなって思います。そして次がですね、ハイライトです。ハイライトはオンリーミネラルのでございますね。これだけママ持ってきたっていう感じでいかがでしょうか。ちょっとラメが入っててピンク寄りなので、白くなりすぎずに白と黒の光と影をうまく鼻で出してくれるんじゃないかなって。 T ゾーンとかのぺっとしすぎるとちょっと芋寄りのジョジになるので、そこは自分の顔と相談しながらうまい具合に塗ってくれれば良い感じのジョジになれるんじゃないかなって思います。そして次がアイシャドウのダイヤモンドビューティークリームシャドウ04です。洋梨のようなマスクメロンのような色をした緑ですね。カメムシというよりかはイモムシよりの緑色だと思います。こちらはジョージなのに緑って思うかもしれませんが、茶色とかを塗ってしまうとちょっと大人っぽくなっちゃうというか、現代の若者感が出てしまうので、本当は何もしなくてもいいぐらいだと思うんですけど、ちょっと緑を入れるとですね、明るくなる感じと、さらにこのダイヤモンドビューティーのシャドウはクリームなので薄くつくので、緑っていう感じはあまりしないので、ツヤ感とちょっと化粧してるんだなみたいな、懐かしい感じが、まだプリクラが100円だった頃時代とかの感じの化粧感がこれで出せると思います。ジョジの時は緑とか黄色とか、なんかちょっとよくわかんない薄めの色を塗ると化粧したいんだっていう気持ちが出ると思います。そして次が涙袋のところに、主に目尻の涙袋あたりにやったやつなんですけど、これはですね MIMC です。ピンクベージュです。いつもはゴールドっぽいベージュを使ってるんですけど、ジョジの時は、まあ、自然な感じをちょっと出したかったので、肌の色にちょっと近いピンク目な感じを影にすると結構笑った時に涙袋みたいな感じになるのでいいんじゃないかなって思います。
そして次がマジョリカマジョルカマジョルックイルミネーターアイシャドウです。このこことここをメイク頭に塗りました。よくジョジーメイクと言ったらミニモニとかあとカゴちゃんとかツイちゃんとかがよく目頭にあのなんか白いやつ入れていたと思うんですね。それがなんか非常に生意気なジョジ感が好きなので白だと目立ちすぎてしまうのでここのちょっとうっすらとした明るいピンクを目頭にのせることによってあそこまで目立ちすぎないけどそういう感じが出る女児風な目頭が出来上がるかなって思います。こちらは眉毛ペンシルなんですけど何でもいいです。最初から涙袋がある人はいらないんですけどピカーリンは本当に涙袋が全然ないんですよ。化粧前を見てもらえると分かると思うんですけどだからいつも涙袋をシャドウで作ってるんですけどさらにその上にですねその下にその上にここに影をね薄く入れます。そうするとあのこう笑った時にここにね線がねあるのとないのじゃ目の存在感が違うんです。涙袋があるとさっぱりしすぎて見えないので顔がキュートでポップな感じが涙袋によって出ると思います。そして次がミゾピアノのシールなんですけどもジュエリー風シールって書いてありますね。これおーつつジョジ服をピカリンは今ハマってるから結構もうメゾピアノとかそういうものがジョジブランドのものがねあったらもうすぐ結構買い占めてるんですけどシール以外にもねこういうのとかこういうのとかいろいろ買い占めてるんですけどシールはですね顔に貼れたりとかもするのでメゾピアノとか知らない子とかでもやっぱこうメゾピアノのキャラクターのベリーちゃんとかミミちゃんとかのシールをつけたりすることによってそのキャラクター何なのから入ってもらえたりとかもすると思うのでやっぱりあのここにもいるんですけどそのブランド名も大切ですけどそのブランドのキャラクターが写ってるっていうデザインの服だったりゴムだったりこれもそうなんですけどキャラクターがいるシールとかを存分に出した方がジョジ服着てるよっていうアイアムジョジ服って感じがすると思います。パーフェクトジョジ。そしてまたチークを足しました。でシールの位置をいろいろ貼ったりとかしてちょっと変えたりとかしたのでそこもまたちょっと建築作業しました。移住したんですよ。右から左左から右に引っ越された。同じマンションに住んでるけど同じ階なんだけど隣の号室に引っ越すっていう感じのシール展開です。そしてですねなんと入居者をね募集してなかったんですけどねこの物件に住みたいピカリンのほっぺっていう物件にね住みたいっていう子たちがまた現れてくれてですね増やしました。4人も一気に引っ越してきた。シールをずっと見てどの子が貼ってほしそうかなっていうのを考えて感じて住まわせることが大事だと思います。そして次唇にこれです。チュッパチャップシのリップクリームなんです。ストロベリークリーム。これは全国共通ですよね絶対。すごいもう本物チュッパです。これ味は美味しい。あでも食べちゃいけませんって書いてある。でもね本当に美味しい香りで見た目も可愛くて今流行りのインスタグラマーとかも欲しがりそうなアイテムですね。さらにやっぱりジョジといったらリップクリームっていうのがポイントなんじゃないかなって思います。髪はですねまず2つに分けました。それぞれジョジ感の出る髪型っていうのは違うと思うんですけど多分ピカリの場合はですね頭とここをね横をね出した方が結構ジョジ感が出しやすいポイントだったりもするんですよ。こういう頭の形の人はハゲじゃないけどハゲってみたいな部分。ピカリンはずっとポップティーンとか出てた頃からもうローリーっぽいギャルみたいな格好だったりとか割とどうやったら幼く見えるんだろうっていうのを日々研究してきて自分で切ったかのような揃ったパッツンが一番ジョジ感は出ると思います。多分なんか前髪パッツンにしてもなんか重いなとかなんかジョジ感出ないとかいう人は多分ここの毛をちょっと出してみたらいいかもしれない。太い毛じゃなくて細い毛が育毛されてる部分を前面に出せるだけ出した方がいいと思います。前髪はそれで家のその辺に落ちてるようなピンとかをとりあえずなんか適当にちょっとつければジョジ感ありますね。ピタッと祝いた方がジョジ感が出ると思います。ちょっとゆるっとさせちゃうと今流行りっぽくなってしまうので三つ編みとかする場合も絶対緩めないでやった方がジョジ感が出ると思います。あとですね前髪がですねよくこうパッチンでも巻いてる子とかアイロンでこうやる子とかがいると思うんですけどそういうジョジを極めたい人はやっぱりそういうのをしないでシャンプーしてドライヤー浴びてそのまま何もしない前髪くらいがちょうどいいかなって思います。癖ぐらいは直していいけどピカリン流のジョジヘアはそんな感じですかね。さあピカリンの
大人なのにドレッグ着てるのメイクはどうだったでしょうか。ヒカリン世代の女の子はみんな誰しも絶対着てたと思うんですよ、幼き頃にジョジ服というものをですね。なのでね、絶対みんな大人になってからも着たいとか憧れとか懐かしさとか、ジョジ服にはいろんなものが詰まってて素晴らしいものだと思いますし、さらに大人になってから着ることによって160とか150までしかないから、もうちょっと絞ろうとか、その辺にまで大人なのにジョジ服着てるはですね、美にもいいんです。ただのジョジ服美学ではないのです。かなり奥が深いなって思っております。なのでね、エンジェルブルーとかポンポネットとか、今日着てるメゾピアノとかデイジーラバーズとか、まあ、今流行りのジョジ服とかもありますけど、ぜひぜひみんなジョジブランドをね、みんな流で着こなしていただきたいなって思います。他にもいろんなコスプレやメイク動画などをアップしてるので、ぜひぜひそちらの方も見てください。それではバイバーイ。あ、大丈夫です、すみません、音鳴らして遊んで。あ、ヘビーローテーションっていうブランドの名前っぽいですね。多分ヘビーローテーション、ヘビーローテーションしてるんだってことですかね。1個目からもうヘビーローテーションです。ヘビーローテですわ。いろんなとこ、うっさーす。これだけちょっとうっさー。これ、おーつつ。ジョージって英語でなんて言うんだ。チャイルド。違いますか。チャイルドガール。チャイルドガール。パパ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 パ。